森藤さくらの神通力とコンシェルジュ、お届けするのは、能楽師森沢雄二です。集客コンサルタント藤野純です。自分放送局開局請負人、桜木武士、この3人が、お送りします。今日のテーマは、症状とコンテンツ商法。症状面白いよ今日は。症状ってあれですよね、あのもののけ姫に出てくる森に色の黒いでっかい猿みたいな。あ、そう、うん、だいぶでもあの元々の症状図からあれイメージ違いますね。違います。森の親方みたいな、森のボスみたいな、ね、そんな表現ですよ ね。どっちかっていうとなんかもっとちっちゃい感じが しますよね。ちっちゃい、なんか海っていうか、この物語だと陽子港なんですけど、そこの水の中に住んでるこう髪の毛がこう真っ赤な、なんかもうちっちゃいお猿さんみたいな体なんですね。まあ、子供で人の言葉を喋るような、どうなんでしょう、大きさとしてはこんな感じですかね。そんな、まあ、妖精的なものですね。でちっちゃくて真っ赤なんです。赤いカッパみたいな感じですか。あ、そうですね、カッパのちっちゃい赤いカッパみたいな感じですね。イメージとしては、はい、全然違いますね。全然違いますね。目が赤いです。そうですね、症状は目、あのもののけ姫の症状が あそこにじゃあ凝縮したんですね。赤で凝縮したんですかね。どっちかっていうとですから、あの大きいっていうんじゃ もっとちっちゃい感じですね。なんか、まあ、あれは比較対象してないからわからないけど、うん、もう本当ゴリラみたいなごっつい感じの、うん、でしたね。同じものをイメージしてるんですかね。普通なんですかね。実は症状の大きくなるとああいう姿になるのかもしれないですよ。あ、なるほど。ちっちゃい症状が大きくなると、さすが宮崎駿。いやこれはわかる。そこは想像の部分を作ったわけですか。すごいですね、大きな森ですからね。あ、でなんでコンテンツ商法なんですか。あ、症状という能のお話がありまして、はい、今はですね、あの昔は前半後半あった、後半だけをが曲になってて、前半は今もうないんですね。ないというか、あの本は残ってるそうなんですけど、あのほとんどあの舞台ですることはない、うん、でそこでですね、すごくあの高校息子がいるんですよ。これ中国の話なんですけど、親孝行の子供がいて、ある時こう夢を見るんですね。その陽子港のところに行ってお酒を売りなさいっていう夢を見て、でこの息子はねすぐ行動するんですよ。素晴らしい、素晴らしい、藤野さんに褒められそうな、素晴らしい、ね、あのするって言ったらもうすぐ陽子港でお酒を売り始めるんですよ。そうするとそのお酒の好きな症状っていう赤い妖精がですね、こうやってきてお酒を買う、どんどん飲んでくれるわけですね。何のお金持ってたんだか知らないですけど、どんどん飲んでくれるわけですよ。そうすると、まあ、売れば売るほどどんどんお金が入ってくるじゃないですか、はい、でここはですね、今もう現在亡くなった前場の方のですね、本を読んだら残ってたんですけど、まあ、そうやって症状が来てどんどんお酒を飲んでくれてですね、ある時にその症状がそのお酒を入れてる壺を持ってっちゃうんですね。海の中に。商売にならないですね。商売にならないですよね。そうしたら、その後場でですね、今も台本にだけ残ってるんですけど、ただいま返しって言って壺を返すような支障があるんですよ。で今後場だけだからそれが何を返すのかよくわからないんですけど、前場で持ってっちゃった壺を後場で返してくれるみたいなね。で返してくれるとどうなってるかっていうと、汲んで売っても売っても減らない壺に変わってる。減らない酒、減らない、お酒が減らない、どんどん湧いて出てくる、売っても減らない。いいねそれ。いいですね、と思ったら今なんか結構そういうのはあるんじゃないな。ますよ、はい、コンテンツ商法、コンテンツそのものですよ。売っても売っても減らないな、コンテンツ、ね、あ PDF とかああいう、まあ、動画にしてもこう置いておくとですね、それ増えていくわけですよ。どんどん売れば売るほど。そうですね、これが在庫もいらないですね。これがやっぱりこの症状っていうのが、うん、あの要するにお酒がですねどんどん湧いてきて売っても減らないから、むしろ仕入れ価格ゼロなわけですよね、うん、
そう思った時に現代も同じようなことがあって、これで裕福になってる人はなんか結構いますね。いますよね、うん、あの大きい括りで言えば映画とかもそうだよね。コンテンツ、動画とかもそう、コンテンツ配信、一度作ってしまえば、いっぱいの人に無尽蔵に見てもらえるわけでしょ。映画自体は増えないけれども、うん、そういうのはコンテンツ、うん、あとは、ね、コンテンツビジネスって言えば、何かこう、まあ、音声でも映像でも、うん、紙のね小冊子とかでもいいんだけれども、うん、それを売って一回作ってしまえばもうその後は、うん、まあ制作費がかかるかかからない程度、うんうん、あとはもう無尽蔵に売れるっていう商売はもうまさに今現役ですよね。そうですね。でこれ読んで思っ、あ、読んでっていうか、まあ、こう台本の中に書いてあることを見るとですね、やっぱりこう夢を見てその通りにしてるじゃないですか、うん、これ多分セミナーとかに行って聞いたのをそのままやったらできちゃったっていう話ですよね。なるほど。これが昔は夢に出てくるんですよ、うん、夢で何かこう教えてもらって何か実行すると何かできるっていうのは割とね脳の中の夢の見方なんですよね。へ、何でもいいです、セミナーで自分で学んだことを一回は自分の中を通すわけですよ、はいはい、通してそれを今度は人様に提供してお金にする、うん、素晴らしいですよね。すごいですね、うん、だから多分これを夢で見るまではお酒を売ろうってことは思いつかなかったと思うんですね、この高校息子、うん、でもある時夢を見て、まあ、どっからから壺とお酒を仕入れて売ったんでしょうね、うんうん、コンテンツっていう言葉自体は、うん、コンテンツって中身っていうことなんだね。うん、これで言うともうそれこそ壺の酒お酒ですね、中身、でセミナー行ってついできたお酒がなくならずに無尽蔵に出てくる、自分がもう器になってコンテンツが出てくるっていう、うん、そうすごいですね。それでそこに来る症状っていうのが、まあ、お酒が大好きな症状って言われてまして、神様みたいな感じですか。神さんどうなんでしょうね、妖精なんですかね。今あの症状って今では辞書とかで調べるとオランウータンって言いますよ ね、 ね、あれのことを漢字で症状って書くんですよ、うん、あのそうですね、あれどっちかというとオランウータンに近いかもしれないですね、もののけ姫は。ああそうね、はいはいはい、だからあれはオランウータンの毛はちょっと赤っぽいですもんね、赤っていうかオレンジ色っぽいですね、うんうんうん、だからそのかつてよく象とかバクとか想像上の動物っているじゃないですか、うん、実在本当にいるんだけど想像上の動物って言われてるの、うん、あれって今だと写真とか見てるから本当にいるじゃないっていう風になるんですけど、当時多分ね見たことがないから想像上って聞いただけの絵とかでしか見たことのない、本当にイメージでしか伝わってないから想像上の動物なんだと思うんですよね、本当にいたとしても、うん、でこの症状はですね、その中の、まあ、一つで、まあ、これはオランウータンのことではないと思うんですけど、海に住んでる何かそれが赤い毛をしているので、多分その赤い毛 の、 オランウータンのことを 赤い毛が似てるので症状と言って呼んでしまったんだと思うんですね。でこの症状はですね、実は日頃ですね比較的よく見ることがあるんです。よく見る、赤い毛線ってあるじゃないですか。ひ毛線。ひ毛線、はい、お花見の時に、そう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 、お茶席とか、あのひ毛線っていうのはこの症状の血で染めたというふうに、そういうふうにすごいスプラッター文章が残ってる。それがですね、これ比較的おめでたい曲なんですよ。おめでたい曲なんですけど、その前歯 の、 前半後半あった時に真ん中にその喋られる言葉の内容の中に、何か症状の血をですね、お酒を好きだからお酒をで集めてそれをすりつぶしてその絞った血で毛線を染めると黒くならない、赤いまんまだって。血なのに酸化しない、だからすごく生命力が強くておめでたいっていう話につながってるみたいですね。おめでたいっていうか色褪せないとか色褪せないとか減らないとかね、減らないとか、そういう
これどのくらい前のお話なんですか。さあどうでしょうね。これもしかしたら絶滅させたんじゃないですか染め物のために。あ、絶滅させられたんですか。この話があったから絶滅しましたね。赤っていうと面白くて どこかな何か砂漠地帯のどうメキシコかちょっと正確な場所を忘れたんですけど、サボテンとかにつく何かこう赤いダニのようなものがあって、それをこう取って赤く染めるっていうのはあるみたいですよね。あ、だからそれのに近いのかなという感じをしますね、うん、なんかでも赤って今でもお祝いの色で使われてるけど、症状の血だと思うとさ血生臭い、血生臭いよね。まあ本当は血なんじゃないと思いますよ本当は血なんじゃないと思うんですけど、あのそこで症状っていうのはそういう特徴があるという、うん、何でしょう、ヘモグロビンが多いんですか、生命力ですか、酸化しないですか。でもさ、武士さんだったら減らないものだったら何が欲しい。減らないもの、もう例えば使っても使っても減らないとか。コーラですかね。コーラでいいの。いやでも多分コーラのコーラにお金使わなければ年に一遍ぐらいマック新しいの買いますよコーラなんだ、減らなくていいもの。どんなものですか。寂しいなそれ。なんかお酒とかじゃないんですか。減らなくていいもの何ですか。お金いや使っても使ってもね、あまたそこにこう足されるわけでしょ、お酒みたいな。なるほど、ね、もう一生使ってもなくならない分が口座に入ってるみたいなもんですね。あ、そうそうそう、まあそんな、あそれじゃあそれでいいですそれで買いますコーラああなるほどね、そっちが先ですね。いきなりコーラに行くからそっちが先ですよね。でも本当こういう話っていうのが本当におとぎ話なんですよね。夢で見たことをやって、うん、そのいわゆるお客さんもいるわけですよ、大好きな、うんうん、これその人がこう買っていっちゃうんでお金はどんどん入ってきて、さらにその人持って帰って自分のところにも減らないようにして持って帰ってきてくれる、すごいですね。これなんかお客さんの、うん、お客さんのあり方みたいな、お客さんを喜ばせれば、うん、そのお客さんが帰ったけれどもまた次のお客さんを呼んできてくれるみたいな、うん、あなるほど、そんなそうです、ね、ところに今見えちゃったな。そうですね、まあ、症状っていうのがこれ通常のお能だと一人とは一匹というんでしょうか、なんか一つなんですけど、こう七人とか複数出るのもあるんですよ。そうするとこう壺がこうあるとこのぐらいの壺のぐらいの大きさの症状がうようよ出てくるんですよ。お酒飲むんですよ。あんまりそれさ、イメージすると気持ちよくないけど真っ赤ですからね。真っ赤、全部真っ赤。でも今日分かった、減らないのは商品だけじゃなくてお客様も減らないんだよね、うん、ああそうそうそう、お客様も、うん、セミナーで伝えたことを持って帰って、うんうん、みんなに教えて、よかったよって連れてきてくれるみたいな。素晴らしい、うん、すごいですね。いやこう今のオチがこれじゃないですか、まさにここは、うんうん、そうですね、すごいですね。素晴らしい。だからこういうなんていうかな、今で言うとダウンロード販売って始まったのって、うん、そんなに普及したのはそんなに昔じゃないですよね、ただ同じようなシステムというのは、うん、もう考えられているんですよね、何百年も前。これがあったから今の、 そのダウンロード販売とかね、その情報販売とか、うん、コンテンツビジネスってできたのかもしれない。いやだから前回のなんでしょう、閻魔大王の話からずっと来るとなんて言うんでしょうね、当時数千、まあ、千年とかかつての日本人だったりがですね思い描いた世界っていうのはほとんどインターネットとかパソコンで実現しちゃってますよね、今の世の中にあるですよね、実際ね、だからそうやってイメージして何か減らない売れるもんないかなと思ったけど当時は夢なわけですよね、うん、まあ、壺の中のこれが減らなかったらいいよいいなとか思ってるんですけど、うん、今実際減らないものが作り出せるわけですよね、うん、だいたいさ今本だってダウンロードというかさ、うん、電子書籍で読む時代でしょ、そうですね、あれも減らないですよね、減らないですよね、
でね、これ面白いのはこの今残ってる台本の中でその症状がその壺を返してくれる理由があるんですよ。おあなたこういう人だからこれ返してあげますって。それは何ですか。素直だから。おお。あの御身心素直なるによりって言って、あの返してあげるんですよ。理由はそれだけなんです。素直だから。素直だから。多分だから見せた夢をそのまま実行してで売って自分がお酒を飲んで、その夢自体も症状が見せたんですか。わかんないですけどね。でも自分が お酒を飲みたいからそこに行って売れっていう電波を出したのかもしれないですよ、うん、素直なことは一番ですよ。そうそう、疑ってないんだから、うん、信じてるっていう、それがね、うん、本当にあのお金持ちになる条件っていうのが親孝行で素直なことっていう感じなんですよ、うん、この作品から見ると。素晴らしい。あ、親孝行の少年がそもそも始めたわけだ。そうそうそう、うん、で、あのこうするといいよって聞いて、で実際やってみてお金が入ってくるようになって、そしたらそれを、減らないようにカスタマイズして、まあ素直だからか返してくれる。これあれですね、でもななんかどっかのセミナーに行ってやり方聞いてやってみて、セミナー開いてみました、うん、お客さん来ました、でなんかお金入ってくるようになりました、それをじゃあ動画作って、うん、ホームページカスタマイズして動画配信したみたいな話ですね、うんうん、あ現代にあの置き換えると素晴らしい錬金術みたいな、うん、すごいですね。この間ここで収録をしてくれたあの心理学系のセミナーの先生がいたんですけど、うん、やっぱりその素直というか直感に従った方が、うんうん、あんまり考えずに、うんうん、直感に従った方がうまくいくんだということを言ってましたよ、うんうんうん、でも素直ってそういうことじゃないですか。ああそうですね、いや夢で見たけどそんなのあるわけないよなみたいな、だったらもうこれはないもんね。ないですね。あと要はそういうそれこそ多分その最新のものだと思うんですよね。ここでセミナー開いて収録してくれた先生なんですけど、うんうんうん、そういうものまでもがここに入ってる、うん、素直って以前本で読んだんですけど、あの例えば金曜日にスケジュールを立てるといいよっていう本に書いてあるのがあるとすると、2通りの人がいて、まあ、やらない人は別ですよ、やる人の中にも2通りいて、あ金曜日なんだじゃあ金曜日にやってみようってそのままやる人と、うん、あ週に1回決めるんだじゃあ僕月曜日にしようっていう人がいるんですよね。なるほどね。この2つのタイプっていうのはすごく差があるんですよね。だからそのままやるっていうのが、多分いいんですよね。あでも何でもそうだけどまずやってみるって大事ですよね、うんうん、そこでもうずっと考えてて動けない人もいれば、はいはい、ポンってやる人もいる、うん、でやったらまた次のいいことが来るっていうか、うんうん、次の展開が来るっていうのは、これ素晴らしいですね。やっぱり私のビジネスセミナーでまずこれを聞かせたい。これを今日は症状の話じゃあみんなで歌ってからねえ、で最後は月せぬ宿こそめでげただけれっていうの尽きないわけですよ、うん、お酒は尽きない、お酒も尽きないし、なんか多分そういう縁とかそういうものも尽きないっていう意味なんでしょうね。ああ、うん、ここは隠せる場合じゃないよ。そうですねでもまあお客様が尽きなければコーラも買える。コーラも売ればいいんじゃないですかあ、そういうこと作れない作れないなんで今あるじゃないですか、ほらコーラ1000円で売る方法って。え、知らないです。え、知らないですか。そんなのなんですか。あ、あれなんか知らないけどビジネス最前線飲んでるだけじゃんあの、売ってますよ。コンテンツ商法の話ですか。いやいや、じゃなくてその100円のコーラを1000円で売る方法っていう本があるんですよ。昔なんかエスキモーに氷を売りつけろみたいな話ありましたよね。それと同じような感じですか。同じかどうかは分かんないですけど、マーケティング系の話ですよね、うん、まあ、価値の高め方ですね、うんうん、え、森下さん、はい、減らないとしては何がいいですか。なんでしょうね、減らない、減らないというか
健康、健康も減らない方がいいですよね。いいですよね、うん、健康も減らない、あとは、お友達だったり、うん、何でしょう、友達もいいお友達、いいお友達、いいご縁、いいご縁ですね、いいご縁、いいご縁が減らない、いいお友達悪いお友達もいるんですね。いや悪いお友達っていうかほらいろいろなね、面倒くさい人とかいるんですよね。え、みんないい人ばっかりですか。いい人ばっかりですよ。いい人ばっかり、感謝感謝です。もう本当ですね、うん、こんな感じでいいですか。じゃあ、次回の収録が公開収録で9月の29日に、はい、日曜日にあります、はい。情報はこの動画の YouTube で見ていただいて、下の説明欄に、リンクが貼ってありますので、はい、そちらから確認してください、はい。多分これもう期限切れても新しいリンクもそこに貼られると思うんで、9月の29日し過ぎた人も見てもらった方がいいと思います、うん。じゃあ今日はどうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。俺はやっぱりお金だな。